おはようございます。今日は木曜日。もう曜日が何曜日か分かんなくなってきちゃった。今日木曜日。もう曜日が分かんなくなってきちゃったんですけど、昨日チョコレートバー作ってちょこちょこ昨日からつまんでます。で、昨日ストーリーズにも書いたんだけど、蜂蜜を変えると全然テクスチャーが変わって分量も変わるので、ちょっとマスターしたらまた他のレシピみたいにビデオやりたいと思います。今日はスウェットを履いてみました。パジャマじゃなくて。この間みんながインスタにスウェットどこのですかって質問があったんだけど、私はこのパレスのスウェットを履いてます。全身見るとこんな感じ。で、これはメンズのスウェットなんだけど、これサイズ、なんだったかな ?S でした。サイズ S で、それでもちょっと大きいんだけど、ここをね、紐でちゃんとギュッと縛ってるんだけど、この辺とかちょっともうちょっと細くしたいなと思って乾燥機かけました。1時間ぐらい。で、乾燥機かけたら結構いい感じになった。で、もうこれ履いてばっかりいるから、ここにシミが油のシミがついちゃってんだけど、もうこればっかり履いてます。外に出るときとかも。この間インスタのストーリーズにモデルズのリレーで載せたナイキのジョーダンのスウェットもすごい気に入っていて、それがこんな感じ。ちょっと丈が短い今風の細身でハイウエストの今風のジョーダンのこのスウェットすごい気に入ってます。結構ハイウエストなんで、私傷口があれだからハイウエストしばらく履けなかったんですけど、やっと履けるようになったので、このジョーダンのスウェットもよく外に買い物行く時とかに着てる。で、このトップスが、これはスウェットじゃなくて、こういうなんかサマーニットみたいな素材でできてるんだけど、これはリトっていうブランドのもので、リトのね、洋服はすごい好きで、前にもね、パリとかで着てたシャツとか、もうリトのもので、これは今年のものかな。すごいね、気持ちくて軽くて、で、形もパターンも結構おしゃれですごい気に入って、これもよく着てます、最近家で。髪の毛がもう前髪がすごい中途半端で変な感じだけど、許して嫌だから。で、今日のメイクなんですけど、今日のリップはこのベアミネラルのリップをね初めて塗ってみた。これがねメモリーミネラリストイドラスムージングリップスティックメモリーという色です。これねすごい可愛かった。ベージュ系とかブラウン系が好きな人には結構おすすめ。でもちょっとねピンクっぽさもあって、この感じで、これとこれにね、この間のグロッシエのリップグロスを重ねた。これがね、レッドルージュというそのままだったけど、このねグロスを重ねました。これだとちょっと私の肌のトーンには赤みっていうかが足りないかなと思って、これにこのグロスをね重ねたらねいい感じだったよ。ほい、これぐらい色が出るの。この見た目だとすごい発色しそうだけど、もうほんのりこんな感じの発色で重ねるとすごい可愛くて、こんな感じになりました。で、最近皆さんお気づきだと思うんですが、私チークをするようになって、あんまりチークって好きじゃなかったんだけど、このナーズの新しいチークパレットが可愛かったからしてみたらすごい、いいかもと思ってするようになりました。で、じゃん、こんな感じになってまして、私が使ってるのはこれ全部をミックスして、なんかすごい大きいチークブラシ使ってるから、これ全部をミックスして、ちょっとこう上の方にこの辺に塗って、あと鼻の頭も塗って、ちょっと日焼け肌風にしてます。で、今日のハイライト、この辺のハイライトはこれ。これがすごいエレガントで可愛いなと思って最近このハイライトするようになりました。なんかハイライト好きだからこうどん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 光れば光る方がいいみたいな感じになってすごい派手なハイライトの仕方をしてたんですけど、最近このハイライトにしてからちょっとエレガントめになったんじゃないかなと思うんだけど、これもすごい綺麗なハイライトです。じゃあもうこんな時しかできない。こんな時しかできないってことないけど、家で特にすることもないので、普段メイクで使っているアイテムを紹介したいと思います。まずは、じゃん。
サンローランのファンデーション。もうこれはね、ずっと紹介っていうか、もうこれがすごいいいっていう話をいろんなとこでして、もうこれが大好きで、もうずっとこれ使ってるんですけど、今日もこれでファンで塗ってまして、ベースはあんまり好きじゃないから、ベースはなしで、もうそのままスキンケアして、その上に直にこれを塗っています。スポンジで、ビューティーブレンダーみたいなスポンジで使って、ちょっとそれ濡らして固く絞って、こう塗ってる、これを。で、次が最近本当に気に入っているこのシャネルのコンシーラー。これすごくいいです。超優秀。シャネルのツアーでパリに行った時にこうメイクしてもらう機会があったんですけど、それの時にね、このコンシーラーを使ってもらってすごい感動したんだよね。で、前に、こう、普段メイクとかいろいろやってる時に、ナーズのコンシーラー使ってたと思うんですけど、ナーズのコンシーラーも大好きで、で、あれはもっと硬くて、こう、ギュンって感じのなんか、パッっていう感じの、テクスチャーなんですけど、あれはあれですごく好きで、硬いコンシーラーも好きだし、特に目の下とかはすごいいいんじゃないかなと思うけど、こう目の下が乾燥する人にはちょっと硬すぎる、硬すぎるって言ってもクリームファンデーションじゃなくてクリームコンシーラーなんで、そんななんか固形のタイプよりは柔らかいんだけど、でもこれはもっと柔らかくて、もっと、カバー力があるって言ったらいいのかな。これちょっと出してみるね。こういうやつなんだけど、こうね、すごいこういう風に伸ばして使うこともできれば、こう軽くちょっと叩いてあげると、そこに結構ステイするので、すごい優秀なコンシーラー。で、ちょっとさっきのグロスと混ざっちゃってなんかポロポロしちゃったけど、本当にね、このコンシーラーすごいいいんだよね。この良さをどうやってうまく触ってるかな、すごい綺麗なの、これ。で、本当に目の下に本当にちょっとだけすると、すごいクマとかもカバーされるし、で、目の下だから乾燥しやすいけど、これだと、あれどこ行った？これだと、乾燥もしなくてすごくいいです。すごいエレガントで、実力派のコンシーラー。すごいおすすめです。次がもうずっとおなじみのこのディオールのマスカラ。もうすっごい使用感だけど、ディオールショーのパンプボリュームマスカラ。これをマスカラじゃなくて、眉毛に私は塗っています。で、前にも紹介したんだけど、こういう感じのブラシです。で、これを一番最初に、眉毛にこれ塗って、すごい髪がボサボサ。眉毛に塗って、これでずっとこう、眉毛を上に逆立ててやって、で、その後に、もうこちらもおなじみのベネフィットのこのクリアアイブロウジェル。こう一回パッてなったらもう動かないっていう感じの、すごいよ、このホールド力。もうハードジェルみたいな、眉毛のハードジェルっていう感じの、やつです。で、ブラシはこういう風になってて、長い方と短い方があるから、すっごい細かいブラシになってるから、本当に全部の眉毛をしっかりと拾って、ビュッと上げてくれます。で、私は上がってる眉毛が好きだから、こう、ぐんぐん上げるんですけど、こういう風な眉毛じゃなくても、ちゃんと眉毛そのままキープされててほしいみたいな人とかにすごいおすすめ。今はもう、眉毛生やしっぱなしが可愛いみたいな時代だと思うんだけど、私もそうなんだけど、やっぱ生やしっぱなしだとさ、こう、ベストな状態であるためにはやっぱ何かしらこうケアしてあげないといけなくて、それでこのディオールのやつとか、あとはこのベネフィットのやつでしっかりとセットしております、眉毛は。次がこれ、パウダー。私パウダーも使うようになったんです。このジバンシーのフェイスパウダーもちょっとファンデーション塗ってさ、パウダーするから、こことかがファンデーションつって汚いんですけど、この4色のパウダー使ってまして、これはこういう風に4色になってるんだけど、塗ると別に色とかは全然出なくて、でもビデオを撮ってる時に、なんかフレッシュでデューリーなツヤ感がある肌が好きなんだけど、ビデオを撮ってる時にやっぱお粉してあげた方が肌が綺麗に映るっていうことを発見し、お粉するようになりました。で、これは片栗粉みたいな細かさのお粉で、シュッってついてくれて、自然とこう肌をベールしてくれるみたいな軽さのあるお粉です。これもすごい気に入ってて、もう最近メイクするときは必ずこのお粉使ってます。順番が全然変な感じになっちゃったけど、これシェーディングも最近ちょっと変えたんだ。シェーディングもナーズのやつにして、こういうこのシェーディング見て、これすごい綺麗じゃない？もうね、すごいんだよね。
すごいんだよね。じゃあわかんないよね。こういう感じの、こういう色です。赤すぎず、青すぎずっていうちょうどいい色味で、ベッカの4色のパレットを使ってたと思うんだけど、やっぱベッカってハイライトがすごい得意だから、シェーディングがツヤが出ないのがすごい気に入ってたんだけど、あれを使ってるテンション。だから、あれの発色の感じで、このナーズのシェーディングを使った時に、すごいここが茶色くなっちゃって、すなわちこれがすごい発色がいいんですよ。ほんとちょっとの量でしっかりシェーディングされるから、すごいこれも良かったよ。これ最近、シェーディングこの辺これでやっております。この色もすごい可愛かった。はい。とまあ、こんな感じで普段メイクに使ってるアイテムでした。特に変わったことは全然してないので、スポンジでファンで塗ってるぐらいで、ベース使わないっていうのと、ベースもちろん使ってもいいと思うけど、私はなんかめんどくさくてベース使ってないです。以上、大家からの普段メイクでした。最近私がやっているヘアアレンジやりたいと思います。ヘアアレンジ全然できないのに、これだけ最近超やってる。前髪の長さがすごい今絶妙なので、このクリップで止めて、ここだけね、前髪だけ止めて、こんな感じで最近もっぱら過ごしてます。すっごいビジュアルだけど、でも誰にも見られないしと思って、でもこれが結構便利で最近やってる。なんかパソコンとか打ってる時とか結構こう前髪が落ちてきちゃうから、こういうクリップで留めてます。まだね、ポニーテールとかできる。ポニーテールっていうか、こう一個に縛ってこうスッキリするっていう感じじゃないので、この辺とかが。だから、こういう感じで日々過ごしてます。暇ってこういうことだね。散歩にでも行くか。じゃん、散歩から帰ってきたらフライパン届いた。嬉しい。ちょっと今まですごい信じられないぐらいボロボロのフライパンを使っていて、焼くところのなんか部分がすごい剥がれまくっているものを使ってたんですけど、今キッチンで過ごす時間が長くなったので、いいフライパン買ってみました。で、これがヘルシーセラミックノンスティックっていうやつで、なんかこう体に悪いものが全然ついてないみたいなフライパンが欲しくて買いました。おー。おー。たらーん。可愛くない？この色も可愛いし、ここが木になってるのもいいなと思って見てる時に。で、シルバーとかステンレスのものも迷ったんですけど、でもなんか、こういうほっこりする色がいいかなと思ってこれにしてみた。じゃーん、新しいフライパン、嬉しい。で、さっき言ったみたいに、このステンレスもかっちょいいなと思ったんですけど、やっぱ重いのと、あとここも鉄でできてるから、熱くならないものも多いとはいえ、なんかこう、ちょっと怖いなっていうのと、なんか布を巻いてここを持たなきゃいけなくなることとかがちょっと嫌だなと思って、この木のやつに、普通のフライパンでここが木のやつにしました。で、この木のところは、味がこれから出ていってくれそうだなと思ってちょっと期待できるっていうのと、今はねちょっとだけザラッとしてるから、これをなんかヤスリかけるか、ちょっと水でスポンジであれするかちょっとしたいなと思ってるんだけど、嬉しいなこれで。さっき言ってたやつが従来の加工素材である従来の加工材料であるフッ素樹脂を一切使わずにノンスティック加工を施し、クックウェアに革命をもたらしたらしい、このブランドは。さっきのこの箱にもなんかいろいろ書いてあったこのいろいろ使ってないよっていうやつが、この細かいことはカドミウムはわかるけど、こういう細かいことはちょっとわかんないんだけど、なんか体に良さそうだなっていう理由でこれにした。で、今まで使ってたフライパンは本当に一人暮らしを始めたばっかりの時に、多分本当ドンキホーテとかで買ったフライパンの超激安セットみたいなやつをずっと使ってて、だからもう本当古いんだけど、だって一人暮らし始めたの
18ぐらいの時だから、もうこの辺とかがガシガシになって、パンケーキとかも最近よく焼いてるんですけど、そこに引っかかっちゃってぐちゃぐちゃになっちゃうってことが多くて、だから本当に新しいフライパンめっちゃ嬉しいです。これ今洗ったんだけど、まだスポンジでゴシゴシしてもちょっとここのザラザラが気になるからヤスリをかけようと思ってるんだけど、家にヤスリがなかったからネイルファイルで削りたいと思います。おー、いい感じ。すごい目が細かいやつでやったらすごいスルスルになった。天気がいいと夕方にここのところに光が差してきてすごい綺麗になるのをいつも楽しみにしてるんだけど、こういう小さなことにも感謝できるようにいたいです。すごい綺麗。餃子もらいました。嬉しい。餃子食べたかったんだよね。ちょっと開いちゃったけど。おー。今ね、ご飯も炊いてる。餃子とご飯。あ、嬉しい。あ、すごい美味しそう。くっついちゃった。ご飯と餃子。幸福感がすごい。今回のビデオも最後まで見てくれてありがとうございます。もう餃子を食べて幸福感満点なので、お風呂入って寝たいと思います。はい。それで、ウィークリー Vlog 本当は1本のビデオにしようと思ってたんだけど、結構素材が取れたから、それが2本となり、3本目にもなりそうなので、グロッシエのメイクアップチュートリアルはみんなからたくさんリクエストが来てたから、絶対やろうと思っているので、楽しみにしていてください。で、今回のビデオ気に入ってくれたら、ぜひ高評価とチャンネル登録お願いします。それじゃあ、またね。